実験大好きエメネウです。今回のお題はハムのイベント名物中古無線機。今年は流れが変わるかもしれません。ヤフオク、メルカリ、需要が一周したと思います。お手頃価格で現物を確認しながら購入できるかもしれません。カンハムの方にね、参加させていただいたんですけど、結構ね、この中古の無線機の流れっていうのが変わったように感じております。情報収集をねした結果、簡単にご報告させていただきます。中古機異変あり。やっぱりアマチュア無線のイベントって言いましたらね、ジャンク市で、まあそのジャンク市に紐づきましてね、必ずジャンクとして出てくるのがね、中古の無線機じゃないでしょうか。まあ当然ね、ジャンクで全く動かない無線機から動くんだけど俺使ってないよっていう無線機までね、いろんなものがね昔は並んでたと思います。ヤフオク、メルカリで売れそうな無線機っていうのがほぼね持っていかれてたような状態っていうんですか、実用的な無線機っていうのはね非常に少なかったと思います。3年ぶりにねカンハム開催されました。個人とかね販売店の中古いろいろと見させていただいたりね、 OM さんともねいろいろとお話できてね、新しい情報が手に入りました。需要も一周、いろいろと。ヤフオク、メルカリ、皆さんもねご利用されていると思います。ただねトラブルに遭った方っていうのもね結構多いと思います。でメルカリ、ヤフオク、こんだけ開催されてます。商品もいっぱい流れてます。当然ね各中古機の無線機ってだいたい相場がもうすでに立ってしまってるっていうんですか、で無理なね価格でね販売しても非常にまあ難しいっていうんですか、どうしてもね皆さん過去の販売実績っていうのも簡単に調べることできると思うのでね、無理なね価格をつけても売れないっていう状態が続いていると思います。今年はねやはり相場が立ってます。そこまでねお得な商品っていうのはね出てなかったようです。はい、こういうねハムのイベント対面販売です。お互いにねトラブルは避けたいっていう気持ちが真っ先にあると思います。できるだけねそういう気持ちが合うのがねこういうリアルイベントの楽しみだと思います。売れない無線機減少。当然ね会場に搬入したり出品が終わった後にはね当然排出っていう作業もあります。やはり基本はね売れないものを持ってくるとねこの搬出が大変なことになるんでね、今年は特にねこの搬出のことも考えましてね、売れない商品持ち込まれる方が非常に少ない傾向でした。真空管式の無線機っていうのがものすごく減りましたね。 FT の101とかね TS の520、以前ですと結構ねぼちぼち並んでたと思うんですけどね、今年はねものすごく少ない傾向でした。正直ね私も持ってはいるんですけどね、搬入時の振動でやっぱり故障したり調整点がずれちゃうっていうんですか、もう年季が入ってる無線機です。分かってる人はね分かってるんですけどね、今から真空管の無線機買うっていう人は分かってない人が多いんでね、運び加減とかねちょっとした振動でねおかしくなるんでね、やはりこれもねトラブルの原因を皆さん避けられてるような傾向だと思います。あとはやっぱりハンディ機ですよね。であとモービル機もものすごく減ってますね。ハンディ機はねやはりそれなりの値段もついてますし、正直言うて最近ハンディ機自身が安いっていうんですか、一部例外がありましてね 1.2 ギガに出れるねハンディ機っていうのは人気があるよっていう話あったんですけどね、まあそれでもほとんどの無線機は申し訳ないです。新品買った方が安いと。でモービル機もね非常に微妙な立場っていうんですか、新品買った方が安いようなねモービル機も多いんでね、この辺はねものすごく数が少ない傾向でした。無線機におきましてもね、もう売れそうな無線機しか持ち込んでないと、帰りは完璧に手ぶらにしたいような方がね多いような傾向でした。できるだけね価格を抑えてもうさっさとね売り払いたいようなね方が多かったような傾向です。お話聞くとねやっぱり帰り身軽になりたかったと、要するに出品者側もねもう要するに持って帰るのも嫌だっていう気持ちのが強いそうなので、価格につきましてもね無理な値引きするまでもなく皆さんそこそこの値段をね提示しているような形でした。高級機怖い。あ、私もねこういうハムのイベント行きましたね、毎回目にしますがね、 TS のね930、 TS の940、あと八重洲さんのねまあこれに類ずるような高級機っていうんですか、まあぼちぼちやっぱりあると。特に930はね売れた無線機ですからね、やはりねこういう会場来るとね必ず数台見かけることがあります。私もね930憧れの無線機なんですよ。ただね930、940っていうのはねやはり故障するとね
部品の確保が非常に大変。これがね、一番の頭の痛いところだと思います。部品さえあれば治るんですけどね、その部品を取るための無線機っていうんですか、この部品を取る無線機自身も高いっていうんですか、だいたい93まで94までもね、ネット叩いていただいたら分かるんですけどね、故障するところってだいたい一緒らしいんですよ。ですからね、部品取りする無線機購入してもすでにその部品が取られてないような形でね、部品取りの無線機ね、購入するのも怖いような状況だと聞いております。こういう無線機っていうのはね、所有することに関してはね、夢が大きいんですけどね、現実は結構厳しいと思います。狙い目の無線機、今回のね、カンハム行ってね、つくづく思ったんがね、90年代前後のね、普及価格帯のオールモドキっていうのが結構出ておりました。で、やはり今 DSP がないとやっぱり人気がないっていうんですか、 SDR はさすがにね、出回ってなかったんですけどね、 DSP もないと。ただしね、アナログ回路としてはね、非常に完成度の高い時代の無線機が中心でしたので、結構ね、男感があったと。まあ見てますとね、1万円から1万5000円ぐらいでね、まあ結構皆さん出されてると、電源入れても動きますよみたいな形で、結構ね、自信あるげに言われてるんでね、多分故障はしてないとは思います。まあ1万円前後です。まあある程度修理のできる方でしたらね、まあ壊れてもね、我慢できるようなプライスだと思います。球体の無線機っていうのはね、持ってることに価値はあまりないんですけどね、実用性は結構あると。 CW をしてる方に関しましてはね、 CW のフィルターがあるのかな、ないのかなっていうのがね、一番のね、問題かと思います。詳しいことはね、また後日お話ししようかなと思うんですけどね、だいたい90年代の無線機っていうのはね、動けばね、まあ、調整線でもだいたい動きます。で、逆に言いましたらね、無理に調整すると壊れますからね、そのままの状態で壊れるまで使っちゃうと、これが一番ね、美味しい使い方だと思います。こういう無線機っていうのはね、とにかくコンパクトなんですよね。やっぱりコンパクトの無線機っていうのはね、保管してても楽です。で、なおかつね、あまり考えたくはないんですけどね、使ってても面白くない。で、故障した場合もね、部品取りっていうことで処分する場合もね、やはりコンパクトですとね、送るのが楽ちんです。で、なおかつ万が一ね、その無線機壊れて部品取りの無線機を探してもね、比較的安い価格で手に入るんでね、その点はね、旧価格帯の無線機がね、あらゆる面でも一番美味しいかもしれません。ただしね、90年代一部の無線機はね、コンデンサーのね、液漏れ等が結構発生する無線機っていうのが一時期たくさんありましたので、ネットを見るとね、結構この情報上がっております。まあそれらの無線機はね、まあ買わない、またはコンデンサーの交換っていうのは比較的簡単です。技術の中ではまだ簡単なんでね、暇がある時にね、コンデンサー全部変えちゃうっていうのも一つの手だと思います。対面交渉メリットは、対面交渉ですよね。まあ買う時にどこまで個人情報を聞き出すんやっていうのもね、まあいろいろと問題はあると思うんですけどね、まあ出品者によりますとね、その場で通電確認してくれる方もおると思います。ただ送信までいかないことは多いですけどね、それでも受信とかね、そのダイヤの感じはね、現物で確認できるような方もね、結構多いと思います。2日開催でしたらね、1日目が一番狙い目だと思います。万が一トラブルがあるようでしたらね、2日目行ったら多分おると思います。まあそこはね、またお会いして返品したりね、交渉することはね、場合によったらできると思います。こういうね、リアルなイベント、まあ結構口約束も多いと思います。まあ初期不良もね、ある程度まではね、多分大丈夫ですよっていう、その一言しかないと思いますけどね、相手も申し訳ないです、コールサインほとんどの場合分かってますからね、多分ですけどね、私もね、そこまでひどい思いしたことは一度もありません。出品者側から見ましてもね、こういうイベント梱包の手間がとにかく不要だと。現金というものとね、商品というものがその場でね、交換されますからね、出品者の方もね、結構楽だと聞いております。価格の方もね、考えながら、あまり値引きすんのも私は失礼やと思うんでね、まあその辺はね、五分と五分で、ちょっと調子が悪いからっていうのも、もう最後は交渉だと思うんでね、これぐらいは許さんといかんのかなっていうレベルがあるんでね、必ずね、出品してる方とどこまで大丈夫かっていうのはね、口頭レベルでも確認は取っていた方がいいと思います。販売店力が入っている、毎年ね、販売店さんのブース見ますとね、今年はちょっと力入ってるなと思いました。イベント用にね、中古機多数準備されてると思うんですけどね、間違いなくね、去年なんかそうですよね、やると言いながらやらなかったんでね、間違いなく皆さんね、在庫をいっぱい抱えてるような状況と聞いております。値段が結構こなれてますね、販売店の方も。確かに外にあるね、個人ブースよりはちょっと高いんですけどね、
やはり実用品の品揃えっていうのは圧倒的にね販売店の方が多かったです。中古品でねちゃんとした無線機買おうっていう方はね意外とねこう販売店のブースゆっくり見ていただきますとね意外といい無線機たくさんありました。販売店の方も当然ね価格っていうのは調査済みです。オークションの価格もね反映させながらでなおかつね販売店としても点検で若干の保証をかけてます。その分のね多少のコストアップはあるにしましてもね多分ご購入する時でもね昔ほどはね高いと思うようなシーンはね非常に少ないんじゃないかなと思います。展示品っていうのも若干傷がある可能性もあります。ただほとんどの場合はねメーカーさんの保証もたっぷり残ってる無線機が多いと思います。傷の状態とかね多少の問題点を確認しながら購入するんでしたらねこういうリアルイベントで中古の展示品をね販売店から購入するのも一つの選択肢だと思います。まとめの方させていただきます。私もね結構この中古の世界ってねものすごい好きだったんですけどねマイブームで結構無線機買ってた時代もあったんですけどね盗品みたいな無線機含めましてもねほぼ需要が一周しちゃったんじゃないかなと思います。新時代の到来っていうんですかネットの流通でリアルなこういうイベント使い分けた処分方法っていうんですかもうほぼねこれからアマチュア無線機の中古って言ったらますますねこの処分に近い中古が多いと思うんでねまあこの辺はねますますね大きな流れになると思います。販売店の方もねおなじみのお客さんがね買い替えだけでなくて処分にも来られるとも聞いてるんでね販売店のブースもね見逃すことができないような状況だと思います。お気に入りのねオード無線機ぜひともね探していただきたいと。意外とねSDR のこの最近の無線機しか見たことない方がねそういう古い無線機見るとね興奮する方も多いんじゃないかなと思うんですよ。テレビ番組とかによりますとね後ろの方にね無線機置いてるようなねセットを組まれてる番組あると思います。よく見るとね今の無線機って全然飾られてないんですよ。ほとんどがね40年前50年前ですよね。昔の無線機の方が映えるっていうんですかまあぜひともね SDR の無線機ばっかりにね触れてる方々にオード無線機もね触っていただいてアナログ回路の良さっていうのもね知っていただければと思っております。お空でお会いする日楽しみにしております。よろしければチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。